地球に住む私たちの意識はすべてつながっている。それは時空すら超えて、まるで時をまたぐ大海原のように。そしてあなたはその大いなる海を横切る船だ。あなたの船を目印に、ただそこにあるだけの大海原も新しい何かを生み出そうとする。あなたの冒険は大いなる海に支えられ、そして大いなる海の目印となる。